皆さんこんにちは。こちらの動画は古賀葵の羽ばたけ夢希望学園のパンフレット動画となっております。初めましての方などはこちらの動画を見て、この設定を踏まえて動画を見ていただけるとより楽しめるかと思います。よろしくお願いします。こちらの番組はですね、はい、退屈な学生生活を送っていた私が、様々なことに挑戦して夢と希望あふれる充実した学生生活をクラスメートの皆さんと楽しんでいこうという番組になっております。はい、どういうことかと言いますとですね、この夢希望学園に通う高校2年生の私アータンがこう、ダミーヘッドマイクの校長に囁いたりですね、こちらにいる、私が召喚した悪魔のファルゾー君とともにですね、はい、ゲストにお友達をお迎えして楽しいことをいっぱいやっていこうという番組です。はい、ざっくり言うと、うん、はい。で、前半はふつおたや、お絵かきコーナーがありまして、はい、後半に、ボードゲームをしたり、こういろんなゲームをしたり、先ほどのダミーヘッドマイクの校長に囁いていくコーナーがあったりと、盛りだくさんでございます。はい、お絵かきについてはですね、はい、3問いつもやっています。はい、でお題は、コメントから選んでるんですけど、1問目2問目は、割と簡単な猫とか犬とかを選んでます。はい、で3問目だけは字面ではわからない生物を、描いてくださいと言いますので、人間以外で、ちょっとなんじゃこりゃって思うような名前の生物を書いてください。うん、今までだったらメガネカイマンとか、なんだろうこれって思いながら、お二人、お友達と二人で書いてもらってるんだよね。はい。はい。で、アンケートを取ってどっちが上手だったでしょうっていうのを3回やって、勝った方が缶詰ゲット。はい。というコーナーです。ございます。はい。そして、はい、なぜこのようにお絵かきコーナーだったり、こうボードゲームの時間があるかというとですね、この番組で絵本を私は作りたいという夢がありまして、そのためにこう画力を上げる練習ということで、お絵かきコーナーがあったり、ボードゲームの時間で、言葉巧みにね、こうセリフをつないでいけるようになるという目標を持ってやっているということでございます。はい、じゃあ一回試しにダミ編をやってもらいましょう、ね。あ、そうですね。校長先生に囁いてください。はい、このような感じっていうのをね、やってみたいと思います。はい、豚肉は疲労回復にいいんだって。君も私の血肉になれるなら本望だよね。はい、はい、いかがでしたでしょうか。こんな感じでございます。はい、こんな感じでございますね。はい、はい、皆さん、養豚場のお母さんになっている方もたくさんいらっしゃる方もいますが、はい、あ、その説明をちゃんとした方がいいのかな。あ、そうですね、うん、うちはですね、はい、うちの学園には養豚場があります。なぜか、なぜか、そう、そこで部費を払っていただいた方はですね、その養豚所の仲間になれるということでございます。はい、なぜかですね、セリフを言うとですね、はい、コメントがブヒブヒ言うんですね。そうですね、はい、そういうセリフがたくさん来る学園になってしまいました。なってしまいました。はい、はい、なんでぜひ皆さんも一緒にブヒブヒ言っていただけると、はい、ブヒってください。はい、喜ばしいでございます。はい、はい、以上ですかね。はい、で、まあ、番組ですが、うん、まあ、学園設定だからね、はい、なるべく番組って言葉は使わず、はい、学園にご投稿ありがとうございますみたいな、うん、まあ、表現をしておりますので、はい、皆さんもなるべくそれにのっとって、うん、コメントしてください。はい、はい、よろしくお願いいたします。以上、パンフレット動画でした。ありがとうございました。